お嬢さんにいろんなものを今日の嬢チャンネルおでこに乗せていただこうかな。これでいいですか？スケボーじゃろか。もう朝までこの状態だ。もうちょっとね、額じゃなくてもうちょっと上に。今日はですね、実は TikTok で、ジョーさんがヘディングやってたじゃないですか、あれすごい回ってるんですよ、実は、で、すごく良かったんで、ちょっとジョーさんにいろんなものをおでこに乗せていただこうかなと。ヘディングするんじゃなくて？ヘディングじゃなくて、あのバランスでどこまでできるかと。どこまでできるって、何でもできるよ、俺。まず、ちょっといろんなもん用意したんですけど、こういうのとかもいけます？はい、こういうのいけるに決まってるじゃん。ちょっと今ご飯来たんだけどね、はい、もうチャレンジするより お腹空いたんだけど、ね、お腹空いたけど食べる前に食べる前に、はい、できるよこれ。これ座りながらでいいの？じゃあ本当は立ちたいんだけどな、はい、じゃあここでいいか、はい、いいじゃあ、はい、いくよ。はい。え、なにこれ、これでいいでしょ。何違うの、もう誰すごい。何違うの、すごいよ。え、何これ、まあいいんですけど。まあ本当はこうやってても、ああ、そういうことなの。そうそうそう、あ、ごめんごめん、そういうことね。じゃあちゃんと言ってよ、だってこれさバランスがあるからね。いくよ。はい、はい。すごい。これね、ちょっと高さがないからさ、ね、じゃちょっと他のものもいいですか？何他のものこれ。ちょっとこの間僕が言ってきたこのジョーちゃん看板、はい、かな。行きますよ、はい、もう何でも乗せられるんだから。はい、はい。これそれ、ちょっと面白い、違う企画になってきちゃったけど。何か、ちょっと面白いですね。もっけとじゃん。それすらすごいですよね、やっぱね。何が、このバランスをこう、ちょっとやってみたらいいよ、この看板で。看板で、ちょっとやってみて。ちょっと乗っけてからひょいってやってますよね。そうだってさ、もうこれ届くじゃん、もうちょっとで。まあそうですね。そうそう、これも乗っけて。だいたい行きますよ。いいよ。何じゃん、何天気だよ。お疲れ様感じで、どこが壊れてますかなって。いいよ。全然つかない。長いね、それ見つけるの。あ難しい。そうそう、ピタってできないっすよ。なんでできないの。できないっすよ。本当。その 1,2 秒も難しいっすよ。だってさ、これはさ、こう乗っけるのはもう、まあ座りながらだからちょっとあれなんだけど、こうね、もうこれがすごい。ほうほうほう、すげえ。ほうでもて、おお、すごい。これ何でもいけるじゃないですか。当たり前じゃない、俺。他、何いけます？あ、スケボーじゃろか。スケボーはちょっと危ないんじゃないですか。スケボー行こう、スケボー。これ結構重いっすよ。え、まずじゃあやってみる？いや、ちょっと待って。何？これ結構重たい、多分。いや、重たいっすよ、この、モザイク。あ、でもこっちの方が、後ろこれやるか。はい。もうダメですね。早くない？ダメだっていうの。ちょっと待って、どうやるんですか。だからやっぱりさ、この視点をどっかで見つけるんだよね。これ多分俺朝までこの状態だ。剥がす勇気がない。これ怖いっすよ。これはできないと思うな。これでも重たい。これ絶対無理っすよ。こっちの方がいいか。これ視点見つけるの、ここで。いくよ、もうここ見つかったよ、これ。いきますよ。あ、重たいね。どうですか、これ重たいよ、いくよ。ほい、ほい。おお、すげえ。ほい、ほい。ほい、すごくない。ほい、ほい。おお、すげえ。おお、すごい。重たい、痛え、ここで。もう中国行こう、中国。今からでも入れる。すごい。だからこれやっぱりさ、物ってさ、視点なんだよ、これね。いや、でもそれでも感じれないですよ、それを。だからヘディングもそうなの、これ体のバランスとこの物に対してのバランスをこう整えれば、はい、手でこうできるじゃん、こうやって。これってさ、結局動かして視点をこうちゃんとこうまっすぐするんでしょ、はい、これと一緒。マジすごい。いや、マジすごいってことさ。で、こうなんだって絶対無理だもんな。だからそういうね、短いのはもうやる意味がないね。ちょっとやらせてください。うん、難しいんでしょ。いや、難しいけど、でもこれね、だってさ、フルピここに芝があるから、ここに乗っけちゃえばもう絶対乗るもん、ほら。ちょっと乗りそうでしょ、これは。もう何テープ貼ってんの、それ。これはマジすごいっすね。できないっすよね、普通。
でもね、あ、真似しないでくださいね、皆さんね。まあ、そうですね。首でやっちゃうから、これ。そうですね。首に結構負担かかる、重たいものはね。はい、そう。これでもね、思ったより、重たいから、本当に。いや、重たいですよ。そう。この看板が一番軽かったかな。え、これ、ジョーさん、立ったらもっとできちゃうんですか？これ今立ったら多分全然できると思う。はーい。多分10分とかできんじゃない？いやー、10分はそうだ。いや、本当、俺サッカーボールね、はい、サッカーボールはまあ選手乗っけたりするじゃない。はい、で俺、中学校の時に、はい、で一回みんなにチャレンジしてくれと、はい、やってみろって言って、あの授業と授業の間あるじゃん、はい、10分ぐらい、あ、休憩、この休憩時間ずっとできるかみたいな感じで、はい、廊下に出されて、はい、それでちょっとやってみたの、チャレンジしたの、はい、10分全部できた。すごい。でもやっぱり目を開けてなきゃいけないから、もう涙ボロボロボロ流れるんだけど、はい、でもできたからね。やっぱりこう本当にこのバランス、体を使ったりとか足を使ってこうバランス取っていったら、うん、それはできるでしょ。いや、これは素人じゃできないですね。普通の人じゃできないですよ。そう、はい、うん、また今度機会があればね。そうですね、ちょっと外でね、ま、外ロケの時にはね。そう、外でさ、こうすっげえ長いさ、はい、もう本当に30メートル級ぐらいのさ棒とかさ、できないでしょ。30メートルの棒を見つけたことないだから。あとさ、30メートルもないよ。走り高跳びみたいなこと、あるじゃん、あれ、あの棒とかさ、うん、棒高跳びね、棒高跳び、うん、あれの棒とかだったら全然できんじゃないかなと思う。いやー、あ、ビリヤードのあれはどうですか？全然できるよ。余裕っすか？あんなのも余裕でしょ、だからそういうのをね、ぜひね、まあ、こんなんで喜んでいただいたらもう嬉しいんだけど。いや、でもやっぱり、やっぱアスリートですね。やっぱ改めて思います、やっぱり。そういう感覚とかがやっぱほんとすごい。そうですか、うん、すごいですよ。太鼓大丈夫？フルピコ痛い、俺は痛い。さっきブラシもガーッとやったけどね、すっげえ痛い。もうまあだからもう一回これチャレンジしてみたら、じゃあ。いや、最後にちょっとね、あ、さっきちょっと間違ってましたもんね。どっちでもいいんだよ、どっちでもいいんだけど。いや、でもジョーさんこっちの方が簡単だって言ってましたよね。なんかこっちの方が視点が作りやすいかなって俺は思ったんだけど、どう乗っけた感じ。その視点が全く感じられないんですよ。どこにあるんですか？どこにあるんですか？自分で見つけるんですけどね。もう話す勇気ねえな。あ、できない。リアクション薄いね。いや、もうさっきすげえのを撮ってるから。そう、これだから反対も多分これできるんだけど、こうするとちょっと見にくいんだよね。見ることとさ、バランス取ること大事だから。いきますよ。はい、あー、違う、はい、はい、あー、すごい、やばすごい、ね、こうするこれはすごいですね。だからこう、重心の向け方っていうね。そうそうそう、素晴らしい。これ、こうやったらいいんじゃない？こう、いや、で俺やる必要性あります。いや、言ってみたらいい、言ってみたらどう？全然感じ取れない。はもうダメだよね。はい、もうありがとうございました。ありがとうございました。全然話せないね。すごいですね。そう、だからこう中心ね、中心と物の視点をこう合わせていけば何でもできるということで、はい、はい、ぜひ皆さんね、チャレンジしてみてください。よくのみんな真似しだめよ。なんでおねえ言葉みたいな。いや、はい、とか言って一応言っとかないと危ないなと思って。あ、そうだね、うん、はい、それでは皆さんまた、はい、それでいいんじゃないですか、その上にさ。いや、でもこれ絶対簡単じゃないと思うよ。俺はせっかもうちょっとね、額じゃなくてもうちょっと上に、そうそう、おでこの中心に前に倒れちゃった。絶対顔に刺さったよ。ナイスチャレンジ、ナイスチャレンジ。まずなんでこんなことをやったかというと、いや、それ関係ないよ、だって後で編集すればいいじゃん。そうか、そうか。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。